来たか。佐々木忠三郎。京都見回り組がなんで竹地に協力するんや。あんたら旗本は幕府があってなんぼやろ。ふん、俺を幕府に買われとるだけのふぬけと一緒にすな。俺は幕府がなくなろうが知ったこっちゃないわ。日本始まって以来の国を二分した大喧嘩、そんなおもろい祭り邪魔されてたまるかいな。なんだと。旗本なんてつまらん身分に生まれたことを俺は何度呪ったかわからん。しゃあけどお天道様は俺を見放しとらんかった。こんなええ時代に立ち会えたんやからな。戦争を始めるためだけに竹地に着いた。なんや、ええとこのボンボンかと思うたら案外気が合いそうや。さあおしゃべりはこんくらいにしとこうか。新選組切手の使い手が勢ぞろいしとるんや。楽しませてくれんとな。行くで。本気で行くで。うわっ！
さすが身風呂の精鋭どもや。せやけど、ち、大した戦力だ。ここは俺がやる。お前らは先に行け。新八。なんや新八ちゃん、ええとこ持ってく機会な。冗談言うてる場合やない。総司、土方、お前らは斎藤を守ったれ。ええな。相変わらず硬いの。ま、しゃあない、譲ったるわ。京都見回り組ごときに遅れを取るなよ長倉。斎藤、お前にはお前にしかできんことがある。頼んだで。分かった、行くぞ。死ぬなよ長倉。
土方さんに起きたぞ。それに斉藤君も一緒か。伊藤、土方さん、あなたがいけないんですよ。あの時素直に私が局長になっていれば、新選組はもっと大きな力を手に入れられたんです。このように国を動かすほどの力をね。ああ、そうそう、君たちにお見せしたいものがあるんです。これが私の組織、五稜英士たちです。貴様、彼らは特別な訓練を受けましてね。おかげさまで新選組大使の頃より格段に強くなった。では始めましょうか。行け。
さすがですね。やはりあなたたちは別格だ。新選組を舐めてもらっては困るな、伊藤。ですが、
何だと。言ったでしょう、あの頃より格段に強くなったと。斉藤君、ここは俺に任せろ。土方さん、城までもうすぐだ。ここでいつまでも足止めされるわけにはいかないだろう。竹地を止められるのは君しかいないんだ。分かったらさっさと行くんだ。土方さん、すまない。斉藤君、頼んだぞ。Shoot! Shoot! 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 Sho
そこまでです。ミブロの峰さん、お前は？申し送りました。私、英国で貿易商を営んでおります、トマス・グラバーと申します。トーマス・グラバーだと。じゃあお前が竹氏と組んで薩長へ武器を流していた武器商人なのか？ほう、よくご存知で。竹地先生にはひいきにしていただいております。いや、坂本龍馬先生でしたかな。さて、こうして皆様の前へ伺ったのは、竹地先生のお仕事を円滑に進めるため、私も人肌脱ごうかと思いまして。つまりあなた方にここで死んでいただくということです。我が国自慢の最新兵器でね、いまだに鉄の棒を振り回してる野蛮なあなた方にはもったいないくらいですが。ふん。覚悟はいいですか？やれ！Shit! Shit! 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 Sh
バカな。こんなもんか。まだまだ食い足りんで。トーマス・グラマーちゃん。調子に乗り寄って。これならどうだ。これは。まさか生身の人間二人に。ここまでの兵力を投入することになるとはな。だがこれでおしまいだ。ええやないか。受けて立つで。起きた。はじめちゃん、しゃあないから竹地はあんたに譲ったるわ。その代わり、このおもろそうなおもちゃはわしがいただくで。一人で戦おうというのか。この兵器、この人数を相手に。はよ行けや。あんたにはつけなあかんけじめがある。せやろ。兄さん、それやっぱ恥ずかしいわ。行け、はじめちゃん。頼んだ。さあ来いや。今宵の菊一文字はよう切れるで。